本日は京都寿司割烹有吉の有吉さんにひな祭りのひな寿司をお教えいただきます。ひな寿司の作り方をご説明させていただきます。まず巻き酢を引いていただいてラップを引きます。ラップを引いた上に約30g のお米を乗せます、はい、それで、三角形になるように巻きつけま す, です、ね、三角形になるように巻きつけます。巻きつけたところで型取りをしたら幅を寄せます。形取ります。型取ります。また寄せます。で大体これが土台になります。土台はこちらになります。胴体になるんですね。はい、そうですね、胴体ですね、はい、このできた胴体にまず下に海苔を巻きます。海苔はセンチほどですかね、はい、下の部分に巻きつけます。下の土台になります。こちらは一周ぐるりと海苔が貼り付けられると。そうですね、はい、そうですね、こんな感じになります。次にこの部分のマグロの赤身ですね、はい、マグロの赤身を切ります。この幅になるぐらいの幅で薄い目で切ります。ちょっと裾の長い部分は切り取ってください。こんな感じですね、はい、後ろはこんな感じです、はいはい、で次に、衣になるイカですね。は大体何でもいいんですけども、今日使っているのは剣先イカです。ヤリイカ系のイカが幅がちょうどで、切りやすいかと思います。はい、切ります。この部分が高さと幅になりますので調整します。そうですね、はい、広めですね、はい、はい、この2ぐらいですかね、はい、このところに1センチの切り込み入れます。こちらも1センチの切り込み入れます。入れたところから斜めに角ですね、ちょうど角のところに身を入れます。切り込み入れたところをこの半分に広げます。ギリギリのところまで包丁入れます。はい、
きた部分をかぶせます。マグロの赤身が少し見えるように。はい、はい、はい、少し見えるような感じでいいと思います。次はキュウリですね。はい、キュウリで腕とあと衣の合わせ目を選べた。はい、はい、色目が出て綺麗だと思います。はい、はい、腕の身になります。はい、腕の身になります。それで胴体は完成。はい、はい、はい、と頭は卵の卵黄ですね。卵黄を、3杯ずつとお砂糖を少し入れて、湯煎したものです。はい、湯煎しなくても、まあ、言っていただいても大丈夫なんですけども、はい、それを固まったものを頭にのせます。はい、これで、ひな寿司の完成ですね。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。